5分でわかる、比叡山焼き討ち。1、1570年9月16日、浅井朝倉軍総勢3万は琵琶湖西部経由で京に向けて進軍しました。進軍途中にある宇佐山城の主、森吉成は城を出て坂本にて応戦し、勝利を収めました。19日に浅井朝倉軍は再び坂本を攻めます。吉成は抵抗しますが多勢に無勢。吉成は討ち取られました。浅井朝倉軍はその勢いで宇佐山城を攻めます。数で勝る浅井朝倉軍ですが、宇佐山城兵の必死の抵抗によりなかなか攻略できません。結局攻略を諦め、京へ向かうことにしました。浅井朝倉軍は道中次々と放火して進み、21日に山科へたどり着きました。あと一歩で京というところまで来てしまっていたのです。